今日は炊き込みご飯ですけど炊き込みご飯なのでイブが食べれませんけどイブはご飯が大好きなのでずっと食べたがっています。イブ残念。残念やん、この炊き込みだから食べられません。昨日も食べてへんしな。残念やね。ああ許したい。